はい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 、どうも皆さんこんにちは。 MC 担当しております元悪い芸人の天野太郎と申します。よろしくお願いします。さあ今日もまた今日のメンバーご紹介します。現役ラグビー選手のペイ君。はい、クリーンファイターズ山梨で、ラグビーしています。ペイ原山こと原山光翼です。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。今日はですね、現役 J リーガーのヒロ君はお休みでございます。何があったんでしょうね、ペイ君。いや、何があったんですか。何か事件に巻き込まれてなかったらいいんですけど、ね、本当だね。はい、さてこの番組のアシスタントを務めてくれてます元水泳選手でオリンピアンのミポリン。はい、寺村美穂です。よろしくお願いします。はい、ミポリンは久しぶりだね。といえばね、そうですね、ちょっとバタバタしてしまって参加できなくて申し訳なかったです。残念でした。あれ、ことのつまりは仕事が忙しいイコールすごく儲かってます、もうぜひ皆さんに今度ご馳走したいですっていう話でよろしいかな。お待ちさまです。はい、そうですね、たくさん働いてたくさん稼いできましたっていうわけではないんですけど、けど、まあ、ぜひみんなでご飯は食べたいです。そうですね。はい、はい、じゃあミポリン、はい、このラジオの始めた趣旨ですね、説明してください。はい、はい、この番組はアスリートがどんな思いで練習や試合に取り組んでいるかといった本音を語り合うことを目的としています。また練習方法や食事内容、疲労回復や気分転換の仕方など、競技を超えた全てのアスリートの参考になれば嬉しいです。さらに応援してくださるリスナーの皆さん、アスリートの本音を知って私たちをもっと身近に感じてください。はい、それでは行ってみましょう。3人で行くよ。はい、はい、アスリートの本音ラジオ。ラジオラジオが早かったな。さあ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 、なんか感じるなーってな、今日も始めていきたいと思いますけれどもね。はい、前回はヘイ君にラグビーのどこが面白いかっていう話をしてくれもらって、意外と興味深かったんだよね。で、今日はですね、ペイ君、どう最近、山梨移って。山梨、めっちゃいいっすよ。で、いいと。はい。あ、多分ね、前回もちょっと話した。うん、こと。でもやっぱこう、うん、改めて、今、チーム、大体1ヶ月ぐらいいるんですけど、うん。チームメイトに対して、やっぱ尊敬しかなくて。え？そうなの？はい。彼らは日中、前回も言ったんですけど、今練習夜の、うん、夜の7時半、はいはいはい、9時とかにまでやってるんですけど、その日中それぞれ仕事がみんな違うので、それぞれフルタイムで働いてから7時半にグラウンドに集合して、そこから練習してるんですよ。で、今まで僕がいたチームとかだと、会社がチーム持ってるんで、みんな職場同じだったりとか、同じ会社にいるんで時間合わせやすかったりするんですよ。で、遠い選手とかだったら神奈川とか東京とかから来てる選手とかもいて、なんかもう、 こう今までの僕の環境だったら考えられないっていう状況で、なんかもうすごく自分同じ立場だったらできるのかなっていうところをこう思いながら、なんかこうずっと尊敬してチームメイトと接してるっていう状況ですね。ということはチームメイトの方は6時に仕事が終わるじゃない？大体の会社は6時だからさ。はい。で、6時に終わってすぐ出て、1時間、1時間半なりをかけて車で山梨まで来て、はい。で、ラグビーの練習を7時から9時半までやって帰ってるんだ。そうです。いや、すごくね？いや、本当にすごいんですよ。すごい。それ、チームメイトは毎日ほとんど来てんの？水曜日が休みなんでしょ？水曜日休みです。まあ、うん、その県外の選手とかは、まあ、ウエイトの時間、月曜日、いや違う、火曜日と、木曜日、金曜日がウエイトなんですけど、うん、その人は、うんうん、自分のところでウエイトしたりする選手いるんですけど、月曜日と、はいはいはい、木曜日の後半がグラウンドなので、
来てる選手いてますね。で土日も練習があったりするんで、練習試合があるんで、東京からとか神奈川とかから来てる選手いてます。え、ちょっと待って、月木土日山梨に行くんだ。はい。ほんで練習なり試合なりをこなして、はい、皆さん帰って行って、はい、で次の日の朝9時に出勤してるってことだ。そうです。すごいね。すごいんですよ。ほんと寝に帰っ、家には寝に帰ってるだけだよね寝に帰ってるだけ。あと家族いる方もいるんで、うん、そう、そうなんだ。それはすごいな。わかった。それ面白いから、ちょっと今日のテーマにさせてもらっていいかな。はい、はい、どうして皆さんアスリートの方々は競技を続けられるんですかね。まあ逆にとると、なんで皆さん競技をやめないんでしょう。なんでやめない、なんでやめないんでしょう。いや例えばだけど、ミポリンが辞めた理由は？私が辞めた理由は、うん、まあもう競技に満足したっていうのがあります。うん、もうそのまあ争う、まあやっぱりすごい厳しい世界でやってるわけじゃないですか。はいはい。で、まあ戦い、プールで戦いをするわけで、その戦いだったり、うん、まあ勝負っていうのがもうなんか自分の中でもういいかなというか満足したなっていう気持ちになったからこそ、まあ闘争心っていうのがもう出なかったからこそ私は辞めたって感じです。うん、それは分からないでもないんだけど、言葉で聞くとね、うん、はい、例えばだけど水泳にはいるのかな、水泳の例えばコナミの選手とかだよね、うん、要は企業の選手、はいはいはい、企業のなんていうの、そういう部活か、部活か、うん、が持っていて、皆さんがそこに所属をして、でオリンピックなり、うん、全日本なりいろんなところで試合に出て、はい、っていうことだよね。はい、そうですね。 でその企業からお金をいただいてるんだよね。そうですね、はい。これ正解？正解です。正解です、はい。で水泳の中では今ペイ君が言った昼間仕事して夜練習してっていう人たちはいないの？います、います。いるよね。います、います、もちろんいます。いるよね、はい。でもミポリンは違かったんでしょ？そうですね、私はなんかもうやっぱり昼間仕事をして、うん、まあ、練習をしてっていう生活は、まあ、自分の中で想像はできなくて、うん、まあ、それってやっぱり、まあ、ずっと競技だけを、まあ、やり続けてやり続けて、で、まあ、自分の中では、まあ、もう競技はいいなって思った時点で、まあ、もう働いてでプラスでまた競技のために水泳をするっていうのはなんか自分の中では、まあ、もういいかなって思っちゃってるからこそ、まあ、練習をしようとも思えなくて、まあ、だから社会人スイマーでたくさんいて、うんうん、でやっぱりみんなあの SNS とかでも、まあ、仕事が終わってこれから2時間スリムしますとかうん、うん、言ってる人たちいて、で、まあ、また普通に次の日も、まあ、仕事に行って朝から仕事に行ってっていう生活してる人本当にたくさんいるし、それで土日試合に出てる人もいるんですよ、さっきがペイ君が話してたように、うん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 、だからなんか私、まあ、でもなんでかっていうもう一つの理由と、なんで私がそれができないかっていうもう一つの理由は、うんうんうん、きっとやったらやったで結果を求めすぎちゃうんじゃないかなっていうのはあるんですよね。どういうこと？なんか自分はやっぱ結果をまた、まあ、一番上の結果で言ったらオリンピック出場することができて、で、まあ、競技としてはもういいなって言ってやめて、ただ水泳が好きでじゃあもう一回泳ごうってなった時にどうしてもそのやっぱ
一番上のオリンピックっていうのを経験しちゃったからこそ、なんでこんなのもできないんだろうみたいな自分がなっちゃうだろうなっていうのが、まあ、たまに泳いだりすると全然水かけないなとか、こんなのもできなくなっちゃうんだなってやっぱ思ったりするんですよね。だからこそもうなんか競技者として戻ろうとすると、なんか自分にイライラしそうで、まあ、多分プライドでしょうね、自分の。なんかそれでもうなんか競技者はいいやってなってる気がします。なんかさ、昔のごめんなさい、うん、昔の栄光があるじゃん、はい、例えば、日本新記録出したとかさ、はいはいはい、何かがあったとする、はい、で当時の泳ぎと同じ泳ぎができるんだ感覚を持ちながら、今の私は全然できないっていうことに気づくじゃない。はい。それが嫌なの？それが嫌なんですよ。嫌なんだ。それがなんか、うん、それならやりたくないってなっちゃうんですよね、多分私は。それそれぞれだと思うんですけど、なんか、うん、自分がその現役もうプロでやってた時の感覚じゃなくて、もう本当にタイムとか別にそんな気にしないで楽しむ、うん、楽しむぞみたいな感じで、また違った水泳生活、うん、水泳人生が送れたらいいのかもしれないんですけど、なんかこっちの上のものを今でも求めちゃいそうでやらないみたいなのがあるかもしれないです。なるほど。はい、今の話聞いてペイ君はどう思いますか？いやでもなんか分からんでもないなってめっちゃ思いますね、うん、ただでもやっぱこうずっとここ最近デュアルキャリアも大事だなって思うから、まあ、こういうのがあるべき姿なんだろうなとは思うんですけど、やっぱ自分も一回こうスポーツなラグビーでお金もらうってことになって、でずっとそこでずっと生活していく中で、なんかこう何なんだろうな、やっぱりこうそこに全フォーカスしてどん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 自分の技術上げていきたいとかってやっぱいか思ってしまったので、なんかね、なんかね、2人の話聞いてて思ったんだけど、2つの論点があると思うんだよね。1つはその、社会におけるアスリートの位置づけみたいなところで、それで言うと、ペイ君もプロのチームにいたし、まあミボリもそういう状況でしたと。でサッカーに例えると分かりやすいと思うんだけど、野球でもいいんだけど、プロ野球があって、あ、サッカーの方が分かりやすい。J1 があって、J2 があって、J3 があって、その人に下に何とかがあって、で、その下に社会人サッカーみたいなのがあったりするじゃない。はい。で、その社会人サッカーをやってる人たちは多分お給料もらわずに趣味でやってるのと、うん、でも本人たちは本気でやってるからみたいな微妙な、お金もらうもらわないでいう微妙なラインだと思うんだけど、そのどこにいるかでまずは位置づけがその人なりのやり方というか、まあスポーツも生活の一部だと考えると、そのどういう生活の一部なのかっていう決まり事が違うんじゃないかなっていうのが一つ。だからもしかしたらペイ君のチームの人たちは、お給料をラグビーではもらってないかもしれないし、まあ、もらってても微々たるものかもしれないので、そうすると、社会人をやって、まあ、自分の認識ではアスリートだと思っていてやってるかもしれないけど、基本的にはプロではないよね。お金をいただいてないんで。はい。っていう状態かもしれないよね。うん、でもう2つ目の論点は、プロである2人がそこまでして競技を続けられるかっていうところなのよ、うん、要はカズさんと一緒、
昔 J1 で栄光を築いて日本代表まで行った人がずっとランクを下げてでもサッカーを続けるっていうサッカー愛の方で、うんうん、競技を続けている人もいますよと、うんうん、多分今のランクだと相当ギャラは低いと思うんだよね、ヴェルディにいた頃よりもね。でも続けていると、お金、これお金があるかないかの問題じゃなくて、どっかからオファーがあったらやりますみたいな状態だと思うんだけど、うん、なので現実問題、今日の論点としてはこっから想像話になるんだけど、2人がプロの状態でいる中で、これに昼間に仕事っていうものが入ってきたら自分はやっていけるかどうかっていうことを想像して喋ってください。これはあれですか、ラグビーでもお金もらっててプラスアルファでその仕事をするっていうことですか。うん、でもいいし、もう今の状態で今のペイ君が昼間仕事をするっていうことになった場合、それと同じことをチームメイトがしているっていう状態だとしたら、そのチームメイトと同じことができるのか、なぜできないのか、なぜできるのか、そして日々どんなことを思うのかっていうのを本音で喋ってみたらどうでしょう、うんうん、前置き長くなってごめん。そうっすね、まあ、そこで言うと、うん、今の自分の年齢とかもあると思うんですけど、うん、やっぱこの、まあ、そろそろ引退っていうことを考えてくる中で、なんかそこを見越すとなんか働くのもいいのかなとか思ってる自分もいます。うん、でもと思ってる自分と、もう一つでもなんかこう最後もうそろそろ引退が近づいてくるのかなってなってくる中で、最後までフルでコミットして潔く引退したいなみたいな自分もいます。なんかこう思い残すことなく、もうラグビーはもうお腹いっぱいだって言ってやめたいなってって思ってる自分もいてて、なんかそこの葛藤にいつもこう悩まされてますね。先のことを思うんだったらなんかこうやるべきだと思うし、そっちの方が多分賢い生き方だと思うんですけど、なんかこう中途半端にやってしまった時になんか後悔しそうだなみたいな、なんかずっとどんどんなんかそれでずっとやめれなくなるのかなって思うと、まあ、自分の年齢とか、まあ、最近のこの体の怪我とかのことを考えると、やっぱそろそろきついなってなってきてるんで、なので、まあ、今とかだとほとんどはラグビーに時間使ってますね。プラス、まあ、ちょっとこうチームの仕事を手伝ったりとかはやったりしてるんですけど、この間でしたね、はい、4ヶ月間っていうすごい短い間だからこそ、まあなんか本当にラグビーと自分の体のリハビリに今は時間使いたいなとは思ってるので、難しいですね。多分働く働かないと今は働かないだろうなと思います。なるほど、ちなみにさ、さっき言ってた話で言うと、これあのどこまでラグビーが好きなの問題になると思うんだよね、うん、結局ね、はい、だからそのそれでサラリーがもらえな、給料がもらえなくなったとしてもずっと続けていたいんだっていうラグビー愛もあるだろうし、ミポリンみたいにもうこれでやりきったからいいわっていう、うん、のもあるだろうし、はい、でペイ君はその両方で悩んでる感じなんだ。まあ、そこでいくと、でももう僕は本当やりきってやめるかなとは思います。うん、次、まあ一旦次ちょっと一回見てみたいなって自分もいます。だからそこで行ってやっぱりラグビーしないと無理だなってなるかもしれないですけど、うん、まあ、もうやっぱ18年間ずっとラグビーやってるんで、うん、あのそこを。だからこそ自分がラグビーでやり残したことは全部やりたいなと思って今山梨に来て、もう100でラグビーに携わりながら、でオーストラリア行くっていうのも、自分が高校生、中学かな、高校選ぶ際に
決めたのが、海外でラグビーできるみたいなことを言われたのが高校の決め手だったので、でそれが僕がちょうど高校1年生の時に鳥インフルエンザかな、流行って海外行けなくなったんで、その高校で結局ラグビーできなかったんですよ、海外で、うん、で留学何人か行ったんですけど自分それ選ばれなかったんで行けなかったりとか、社会人も同じような感じで、なんかこう自分の中のやり残したことの一つがやっぱ海外でラグビーするっていうところだったから、うん、そう、なんかまずそれを僕はやらないと一生こうなんかラグビー後悔残るんだろうなって思って、なんでそれをしないとやめないを多分もう決めれないなと思ったので、まずはなんかそうですね、今はそこをやりたいみたいな、それやらないともうやめれないですとりあえずは。うん、なるほど。だからやりきってやめるのやりきれないわけね。そうですね、海外でやらないとね。そうですね、なるほど。ちなみにミポリンはさ、はい、もし万が一さ引退する前にちょっとランク落として1日半日だけ仕事をさせ していただくけど、後半は全部練習していいから続けてみないかって別のチームからオファー来たとしたらどうしてた？やらないです。やんないんだ。即答。そうですね、やんないんだ。そうですね、本当東京の時の自分の感情とか、うん、まあ、精神面とか、うん、今振り返ってみてそれを言われたとてもういっぱいいっぱいですみたいな感じだったんで、その時は、うん、もうなんかお腹いっぱいです状況だったんですよ、競技としての水泳は。なので、うん、そこでまた競技続けないってそのいろいろいい案出していただいたりとか、うん、しても、まあ、したんだ実際ね。いや、そういうわけではないんですけど、そういうのが、うん、あったとしてももう競技はもう退く時だなっていうの中ではもう自分で決まってましたね。なるほど、はい、なるほど。ちなみに水泳は好きだったでしょ？水泳は大好きでした。はい。大好きでしたというか、好きですね。はい。水泳はすごく好きですけど、うん、多分、競技がもういいんだと思います。だから、競技じゃなかったら続けていくんだ。あ、そうですね。なんか、試合に出て、タイムを競うとか、っていうんじゃなくて、まあ、本当にエンジョイスイム。うん、エンジョイスイムね。なら、全然、自分の中では、まあ、続けていくっていうか、なんかそんな縛りもなくできるじゃないですか、水泳に対して。だからなんか水泳に対して今は縛りはいらないなって思ってるから、うんうんうん、多分競技なんで競技続けるとか言われたり、そのまあ社会人スイマーの方たちみたいにできるかって言われたら、やっぱり私はもう今は普通に日中の仕事でいっぱいいっぱいな自分もいるし、まあ、考えられないな、想像できないなっていうのはありますね。まあ、多分社会人スイマーやってる方々って本当に仕事も多分充実してて、まあ、余裕ある状態でできてて、だからこそ自分の趣味にも費やせるっていうのがあると思うんですよ。で、きっとその趣味で目標とか見つけて、でその目標達成、試合とかで達成できて、その後もう飲みに行ってみたいなのが楽しいんだと思うんですよ。なんとなく想像はできるんですよね、うん、その社会人スイマーの人たちのなんかやりがいみたいなのって。でも競技出てるぜその人たち。あ、そうです。だから多分それが目標なんですよね、きっと、うんうん、社会人スイマーも、まあ、本当仕事も充実してて、でもうなんか仕事の後の水泳が多分もうルーティン化みたいのをしてて、その中で、まあ、今日その水泳の目標もあって、うん、まあ、土日とか、まあ、みんなで楽しく試合に出て、でその目標を達成できたら美味しいお酒が飲めるみたいな、なんか本当に楽しそうだなって思うし、あ、こういうなんか社会人スイマーって
すごいかっこいいなって思ったりもするんですけど、じゃあ今の自分の仕事で この仕事の余裕でみんなその今の社会人スイマーみたいなことができるか、まあ、周りの人たちみたいなことができるかって言ったら、私は今できないなって思います。だそうです、ペイ君。そうっすね。まあでもなんか似てるのかなって思うのは、僕プロになったのは日本代表になりたいっていうところでプロになったところはあるんで、なんかこうそこから遠くなっていく、まあ今だから僕自身もその年齢重ねていって、そこが難しくなってきてるからこそ、何かちょっともう引退を考えたりしてるの、自分もいたりするのかなっていうのはあるんですけど、まあなんかその高い志みたいなのがない状態で僕はやりたくないというか、なんかこうもうすがりながらみたいなのは嫌というか、なんていうんですかね、なんかその技術高めていくのに満足できるのかなとかも思ったんですけど、でもやっぱりこう、やるからには上に行きたいみたいなところがあったりしたんで、そこからこうどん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 離れていった時に、なんかこう自分の中でプロになった時の何でなったのかとかからどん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 こう乖離していく感じがあって、モヤモヤして、だからこそなんかそのプロじゃなくなった状況でなんかラグビーを競技として続けていくっていうのは僕もちょっと難しいなって思いますね。なんかこの、まあでもあれだね、2人の話聞いてるとやっぱり入り口の違いかな。社会人スイマーだったり社会人ラガーマンの人たちはやっぱりすごく好きで続けたくて、で2人みたいにプロの世界に行けないからこそどこからやってたいみたいな、そっちのモチベーションが高いんじゃないかな。でもまあ、その努力してる姿は美しいよね、やっぱりね。本当にそうそう。ですね。だったらなんですか、もう。ねだって家族との時間とかも割きながら来てるわけじゃないですか。そうだね。ちっちゃなね、赤ん坊がいて、奥さんがずっと、家でさ、待ってる中、月曜日と木曜日と土日はいないわけだもんね。なんかそれでね、お給料もらってるんだったら、家族納得させられるのかなって僕は思ったんですよ。そうね。なんか、いや、趣味で家族犠牲にしないでよって僕はなんか言われそうだなって。言われそう。まあでもそれも入り口の問題なんだろうね。結婚した時とか恋愛した時とかにそういう人を好きになってるから、まあ致し方ないというかそうですみね。たいなのもあるだろうね。まあ、理解も必要ですよね、もちろん。やっそうぱ思う、大そう人に思う。なって、社会人になって、そして家族もできたとしたら、やっぱりやり続けられるのって、まあ、自分、まあ、もちろん自分が仕事頑張って稼いでればいいってなるかもしれないですけど、やっぱりそれだけじゃなくて、まあ、時間も使うわけなんで、やることによって。だからこそ、なんかその家族にも、なんか自分がやっぱこれだけ好きなんだよっていうのを伝えられてればいいと思うし、なんかその一緒にいる時間の多分使い方とかもきっと上手いからこそ続けられてるんじゃないかなって思いますよね。家庭がいて、やっぱそれだけ続けてる人は。よくさ、スポーツジムにさ、ライズアップみたいなとこじゃなくて、ゴールドジムとかコナミみたいなところでさ、筋トレコーナーにさ、必ず毎日来てるおじさんがいるんだよ。なんていうの？俺とかしないけど、腰にベルトつけて、手袋して、必ずムキムキの体にタンクトップ着てみたいなおじさんたちが、毎日いるんだよ。で、毎日いるからみんな友達なわけ。それで、こう、バーベル上げながら、無駄口聞いてんだわ。その友達同士って。で、俺とかは1週間に1回とか1週間に2回とかしか行かないからさ。で、その時に、
このじじいたち気持ち悪いなと思って思ってんだけどけどこうバーベル上げて上げながらすげえの持ち上げるからすげえなって思ったりするんだけど、この人たちのライフワークってこれなんだなって思っちゃったりするわけ。俺は社長業やってるからさ、夜は接待もあるし、それから社員とも飲まなきゃいけないし、ご飯食べさせなきゃいけないし、いろんな人との接点がある中、避けて週に1回とか週に2回とかになっちゃうんだけど、それは俺のエゴであって、彼らからしたら最高な時間を社会に取られたくないみたいな、だからこそそういうことがしなくていい仕事を選んでるかもしれないよね。あ、そうですね、うん、確かに。って思ったら、もしかしたら K 君のチームメイトはそれがすっごい幸せでやってるのかもしれないね、うん、いや、そうだと思います。なんで、うん、めっちゃしてますね。眩しいです、彼らがすごく、うん、それで幸せなんだもんね。眩しいよね、はい、すごいです、本当に尊敬してます、うん、ね、そんな傍らペイ君はバツイチだしね。関係ないな関係ないな。バツイチでも幸せですよ。バツイチでも幸せか、うんうん、ならよかった、ね、うん、いやでも大人になってからも何かその、まあ、競技じゃなくてもですけど、うん、そのなんか趣味とか何かこれ頑張りたいみたいのあるのって、いや改めてすごいなって思いますよね、その社会人の、うん、羨ましくない？え、羨ましいです本当に、ね、羨ましいよね。でそれをなんか達成して、なんかみんなでやっぱり達成した後にテンション上がってご飯行って、うん、でも最高じゃないですか、うん、何かをやっぱ成し遂げた後って。でそんなん子供の時はあるかもしれないけど、大人になって仕事してたらなんかそういうのってなくなりがちじゃないですか絶対。うん、でもさ、ミポリンとかペイ君とかは、うん、違うものを発見したらそうなるような気がするけどね。うんうんうん、要はさ、一回競技をしたりとか競争をするっていう喜びを知ってるからさ。そうですね、要はハマり度が高いと思うんだよね二人ともね。うん、うん、なんていうか、例えばだけど二人が登山が好きになりましたと。で日本には百名山という山があって、100個山があるわけですよ、名山が、うん、はい、それ達成したいって言ってドハマりしたとするじゃないですか、はい、俺とかはなんちゃってクライマーだから、うん、多分一生終えるうちで80ぐらいまで行って終わると思うんだわ、死ぬと思うんだわでもミポリンとか100日で終わりそうじゃんドハマりしたら、もうドハマりしたらもういったるみたいな感じで、もうすごいペースでいきそうですよね。そうだろ、わかりますそれは、はい、ね、はい、うん、そういう対象がないだけで、うんうん、そうなるんだと思うよ。へえ、だから今例えば今やってる仕事がドハマりしてたら仕事ばっかすると思うよ。ああ、でもそうですよね、うん、なんか他の時間割いてでも仕事ちょっとこれやりたいとか、これ分かるようになりたいみたいな感じで結構やっぱ費やしますよね。うん、そうだと思う、そうだと思う、うん、で負けるの負けず嫌いだからね。そうですね、うん、負けるの悔しいしね、うん、はい、いやだからそういうことか、あれっすわ、うん、なんかそれハマったらそれを仕事にしたくなっちゃうんですよね。なんかそれで稼ぎたいとかってなっちゃうんで。でもどうしても稼げないものあるじゃん。はい、うん、例えば今のさ百名山話でさ、うん、仮に100個山登ったとしても、うん、山小屋のおじさんになりたいのかとかレスキュー隊になりたいとか、うんうん、警察官になってその山岳警官みたいな、なんていうか山岳を救助隊みたいなのになりたいとかさ、仕事にするってそういうことになるじゃない。うんうん、そこまでみたいなのあるよね。いや本当にそうです。なんかやるならその時からなりたいみたいなのが強いですよね。だからこそなんかこう、うん、始めれないみたいなのがあったりするんですね。あ、中途半端でなんかやるのが
嫌というか、だからこそ、うん、なんか最初カレー作ったりしてたのもなんか、あ、うん、違う、なんか別にカレー作るプロフェッショナルになりたくないんだと思ったら作るのやめて、もう食べる専門になったりとか、いや、それはただ単純にカレーにはまらなかっただけだよ。いや、食べる方ははまってると思うよ。食べる方は、うん、俺もスパイスからカレー結構作ったけど、それで死ぬほどうまいカレー作った時に、で何がハッピーなんだっけってちょっと思っちゃったもん、うん、あんなにクソ時間かけてさ、うん、鶏で出し取ってさ、スパイスいろんなタイミングで入れてさ、試行錯誤しながらさ、20、30作ってやっとできたみたいな、うん、でこれで金稼ぐかって言ったら、うん、みたいな、エブリデイこれやりたいかみたいな風に思っちゃったもんね。そうですよね、ちょっと充電します。はいはい。でもうん、ちょっと違うかもしれないんですけど、私もその引退して、うん、なんかやっぱり何かを頑張りたいって思うんですよ。でしょ、本当に軸が水泳で、うん、もうすごい大きい夢があって目標があってやってきてたのが、うんうん、スンって抜けるので、うんうん、なんかでも水泳競技をやりたいわけではないし、うん、もうそこはお腹いっぱいだからってなって、うん、まあ他の競技ちょっとやってみたりとか、ボクシングやってみたりとか、うんうん、で、まあ、もちろん自分の体型維持のためにとか、うん、まあ、自分は洋服とかも好きだから、うん、まあ、ファッションをかっこよく着こなすためにもっていうモチベーションで、うん、まあ、体気を使おうと思ってボクシング行ったりしてたんですよ、うん、でもなんかボクシングでもうハーハーゼーゼーしてもうすっごいきつくなってる時に、うん、ふと何のためにやってんだろうってなったんですよ、うんうんうん、なるよね、うん、うわこの気持ちダメだって思って、うん、なんかそのモチベーションがあるはずなのに、やっぱりその今までの目標だったりのモチベーションとの差が大きすぎて、うん、なんか不意に何のためにこんな母は全然しなきゃいけないんだろうみたいな、ボクシングやってて思った時があって、あ、なんかハマってないなってちょっと一瞬思っちゃったんですよね。それはあれでしょう、ミポリンがボクシングを水泳と同じぐらい好きじゃないからですよ。そうですよね、うん、体鍛えるためとか、はい、うん、フォー何々って英語で言うとね、はいはい、トゥー何々、フォー何々がついたら、はい、その行動自体を好きになってない以上は無理だと思います。ですよね、うん、って思ったんです、その瞬間に、うんうん、すごくっていうのがなんか自分の中で衝撃で、なるほどこういう感情になるんだみたいなのが今でも忘れられないです。本当引退して1年以内の出来事なんですけど、はい、そういうのもありました、うん、ボクシングやらなきゃよかったけどね。でもいい経験だよ。いやでもそうです、うん、なんかボクシング自体はやっぱりその、うん、水泳とまた違った刺激が入るから楽しいなとは思ったんですけど、うん、なんか求めるものをなんかやっぱ違うので、うん、そのランクは絶対に下げなきゃいけないなって自分の中で思ったりしましたね。でもやっぱね、南海キャンディーズのしずちゃんみたいに、うん、そうですよね、うん、ね、すごい人もいるから ね、 本当に、うん、みたいな、うん、ということで2人ともハマることを探してください。うん、ということで今日は競技をどうして続けられるのかっていう話になりましたけれども、結論はなしです。なしです、はい、まあ、それぞれということですよね。それぞれですね。それぞれです。それぞれということ、うん、ただ、うん、今のペイ君はその素晴らしいチームメイトからなんか刺激を受けて、で逆に言うと、うん、お昼の話なんかをちゃんと聞いてさ、うん、参考にしたらどうかな。そうです。うん、うん、例えばだけどやっぱりラグビーやってる人だから体を大きくしなきゃいけない人もいれば、筋肉つけなきゃいけない人もいれば、絞らなきゃいけない人もいれば、いろいろいると思うんだよね。うん、例えば会社で食べるお昼ご飯にどういう気を使ってるのかとかさ、奥さんにどういうふうにご協力いただいてるのかとかさ、そういうのも含めてすごく勉強になると思うけどね。そうですね、うん、せっかくだから
いい機会だからチャンスだと思って、うん、もらえるものは全部もらうといいと思うよ。はい、それとね、チームメイトからの話聞きながら、うん、ね、一緒に飲んでも早く帰っちゃうかもしれないけどね。そうですね、うんうん、いやチャンスですよね。チャンス、チャンス、そういうの聞ける機会ってやっぱすごくなんか大事な気がします、うん、競技中に。でね、だし、うん、例えばオリンピアンのミポリンと社会人水泳やってるあの人が交わることは多分プールの端っこと端っこで見てるだけぐらいなレベルだと思うんだけど、うんうん、こんなん一緒に競技をやって一緒に刺激し合えるなんてさ、すごいいいよね、うん、いやそうです。向こうだってペイ君からさ、うん、学ぶことはたくさんあると思うしさ、それぞれ学ぶことは絶対ありますよね。絶対あるよね、はい、めっちゃ学ばしてもらってますね。なんか、うん、すごいな。改めてなんかなんでラグビーやってんのかなとか、うん、でもやっぱ続けてるのは、うん、結局でも好きなんだろうなと思うんです。好きでハマって、うん、目指したいって、またやりたいことが、やり残したことがあるから多分やってるんだろうなって僕は、僕の中でやり残したことをだからやっていくって感じですよね。なんかそれ、うん、多分やり残したことがあるからラグビー続けてるのかなと思うんで、うんうん、ありがとうございます。はい、もう45分ぐらい喋ったけど、2人ともあの吐き出すもの全部吐き出しましたか？私は大丈夫です。吐き出しました。テイ君、はい、大丈夫？最後多分言えました。あのそれぞれがやり残したこと、僕の中のやり残したことっていうのもあのしっかり言えた、うん、ここに対してあとはコミットしていくだけですね。これから12月まであと2ヶ月あるんで、はい、まあ終わりまで言うと2ヶ月半3ヶ月近くあるんで、またあの山梨でこんなことがあったんですけどっていうことがあったらぜひ教えてください。はい、さあ今日はそろそろ終わりにしたいと思いますけれども、ミポリン、はい、皆さんへの、告知をお話しください。はい、ということで皆さん、ぜひ私たちアスリートに聞いてみたいことを X にてお送りください。 Spotify の概要欄に URL がありますので、そちらからお願いいたします。質問だけではなく応援メッセージも大歓迎ですので、ぜひよろしくお願いします。また YouTube では動画でもお楽しみいただけます。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。皆さんからのたくさんのメッセージをお待ちしてます。お待ちしてます。はい、お待ちしてます。ありがとうございます。さあ、今日はですね、エンディングはヒロ君のポエムがないので、ペイ君の五七五で終わりたいと思います。五七五なんかお題ないんですか？はい、今日の話で感想、うん、五七五、五七五、うん、じゃあ、はいはい、行きましょう。はい、では今日の最後はペイ君の今日の気持ち五七五で終わりたいと思います。どうぞ。やめ時は、めっちゃわからないですね。やめ時は、自分が満足したらできる。笑っちゃった。しっかり締まらないので、私がペイ君の気持ちになって五七五で終わりたいと思います。お願いします。ラグビーをやってられるは好きなやつ。はい、皆さん、それではまた来週お願いします。ありがとうございました。お疲れ様でした。また。